シーバスジャーニーの意志を引き継ぎ新たに始まったシーバス無双。今回のアングラーは前回の長考でシーバス無双を引き起こした山本隆明。熊本のスーパーエキスパートの釣りに密着。リトリーブスピード変えたら食ったな。地質の変化の魚たちが口を使い出す。デイゲームオンリーの釣りで連続ヒット。シーバス無双となるか。